こんにちは、デリッシュキッチンです。キャベツとささみの卵とじスープを作ります。キャベツ2枚は芯を切り落として細切りにしましょう。ささみ2本は筋を取って、斜めに包丁の刃を当て、削ぐように1センチ幅に切ります。片栗粉大さじ1を全体にまぶしましょう。水 500cc を鍋に入れて沸騰させ、酒大さじ1とささみを加えます。アクを取り除いてキャベツを加え煮立たせましょう。蓋をして弱火で5分煮ます。鶏ガラスープの素と塩それぞれ小さじ1/3、胡椒少々を加えて再度煮立たせます。卵1個分の溶き卵を回し入れ、軽く混ぜましょう。器に盛り、ごま油を回しかけて完成です。以上、デリッシュキッチンでした。